皆さんこんにちは、りなです。今日はこの後ろにほの国フェスというフェスティバルが行ってて、私はその祭りの司会をやります。初めてのことなのですっごい緊張してます。で、まあこの祭りで何を行ってるかとか、特にはこの東三河の食事を皆さんに紹介したいと思います。ではやりましょう。このほの国フェスのところに入ったら、まずはフェイスペイントが無料でできます何の受付ですか？総踊りの受付やってます。ああ、総踊りの受付はここにやってます。ありがとうございます。で、次のところにここにジャパニーズアーマーを試着ができます。すごいですね。私も後でやってみようかなここから飲食店がザーッと並んでます。あ、美味しそうですね。どうぞ。太鼓のパフォーマンスを行ってて、すごい迫力があって、もう1時間ぐらい続いてる。その前に私はちょっと司会をして、それぞれの祭りの食べ物を紹介するとか、書道の体験とかいろいろあります。はい、忙しいですね皆さん。もうすごいいい匂いします。いろんなちくわのものが売ってます。メニューはお安いです。360円から380円のものがたくさんありますので、ここで一回ちくわを買ってみた方がいいと思います。ちなみにちくわはこのエリアで有名ですよね。そこについて何か教えたりすることができますか？みんな恥ずかしいですよ皆さん。はい、今年で山佐地区は196年を迎えまして、わすごい、おめでとうございます皆さん拍手お願いします。ここに5品ぐらいが売ってるかと思いますけど、一番のおすすめとかは何ですか？今日はちくわチーズスティックとうずらフライおすすめします。ちくわチーズスティック、私チーズ大好きですあとはうずらの卵が巻いてあるフライされたものですね、はい、美味しそうですね。ちなみに一番好きなものは何ですか？チーズスティックです。やっぱりチーズスティックですよねあ、うわ、そんなにたくさん用意していただきましたわ、すごい、サービスですね。マイクを持っていただいて、じゃあちくわのチーズスティックをいただきます。美味しいです。ありがとうございます。うん、もう本当にここに揚げたてなので熱々で、チーズの味も美味しい。もう喋りながら食べれません。難しいんですけど、これぐらいは360円で安すぎる気がします。もうちょっとね、揚げた方がいいんですかね皆さん、間々に小腹が減った時に一回ちくわチーズを食べてみてください。それ以外のもいろいろありますので、ちくわおすすめします。ありがとうございました。次に紹介したいというお店が一番ステージから見て左手にあるソーセージを売ってるお店です。このお店ではウィンナーが500円で売られてます。いろんなソフトドリンクもあります。なので喉が渇いたなという方がここでコーラとか三ツ矢サイダー、カルピスウォータービールもありますね。それ最初に言えばよかったですよねわ、すごいです。ありがとうございます。もちろんドイツ人なのでソーセージが大好きです。ウィンナーいただきます。うん、パリパリですね、このウィンナー。美味しい。ビールも試食していいですか？あ、いや、嘘です30分でいろいろ準備が行ってて、青いタープは、まあ、ステージを守るためのものです。なぜかというと、今からは書道というパフォーマンスと、あとは皆さんも体験ができます。皆さん大きな拍手で迎えください。何を書こうかな。チャンネル登録よろしくお願いします。ご協力ありがとうございました。方よーい、卵目。実際火薬を入れるんですけど、今回は、入れているフリーです。すみません。冷車構え。火ぶたきれ。放て。実際この。
時に、大きな音で銃は放たれるんですけど、口じゃんせんです。すみません。今からはこの周りのテントの食べ物を紹介します。あ、美味しそうですね。カイラギ貝ですか。はい、じゃあいただきます。美味しいです。貝がすごい柔らかくて歯ごたえがとっても美味しいですね。はい、今はちなみに大アサリを待ってます。はい、ありがとうございます。めちゃめちゃでかいです。大アサリの中でも大アサリですよ。絶対に熱いんですよ。熱すぎた。もう一口で食べるとすごい大きい一口になるんですけど、めちゃめちゃ美味しいです。食感がいいし、あの特にマヨネーズと一味の組み合わせが最高です。おいしい。これが最高。これ今聞いて興味がない人はよくわからないです。本当にこれがめちゃめちゃ美味しいんですよ。こっちに大アサリ食べに来てください。こちらのお店の商品を紹介してください。はい、当店のいなり寿司は100年続く伝統の味です。すごっ。100年続く、すごいですね。100年前のものが食べれます。あのいなり寿司は食べれます。多少具が変わります。次に紹介するお店はこちらのお店です。バーガーがザーッと並んであります。こちらのバーガーの特徴は何ですか。地元の魚であるメヒカリを使ったパテを使用します。魚のフライのバーガーということですね。パテもふわふわで、チーズと卵の組み合わせとかも全部美味しいんですね。もう一口ぐらいは。欲張りだね。おいしい。最後の紹介になるんですけど、こちらのキッチンカーになります。蓬莱軒キッチンカーに、まあ、日本酒のものが売ってるという認識で合ってますか。合ってます。今からお酒を飲む時間にはなるかと思いますので。お、ありがとうございます。こちらは何のお酒ですか。別荘というお酒です。別荘というお酒です。いただきます。すっごい飲みやすくて、あー、進みます。おつまみセット。おお、おつまみセットもある。せんべい、何のせんべいですか。お米を精米した時に出る米粉を使ったせんべい。米粉を使ったせんべい、いただきます。次に飲むのももっと美味しいですね。あ、相性がいいですね。まあ、これはもうあと 2,3 杯ぐらいは飲みたい。ベロベロになりますよ。休憩中なので、たかが私の残り。うん、あ、あ、うまっ。塩コショウ効いててマジうまいでしょ。ビールが欲しい。弾力があってうまいね。バーガーも食べますよ。パンパンになるこれ。そう、お腹がいっぱいになるよ、このバーガーで。うまっ。うまいです。うまいです。何をしてますか。え、今あの次もうエンディングでしょ。最後でしょ。もう台本がないよ、うん、これ。ちなみに僕はお昼過ぎに合流したので、朝のレナン社長の仕事っぷりは見てません。多分仕事はしてませんでしたけど。最後の挨拶ですか。最後の挨拶です。このイベントがまだ続きますので、楽しみにしてください。私はここで以上になりますので、とても楽しい一日でした。皆さん本当にありがとうございました。はあ、終わりましたね。終わりました。全部無事に終わりました。あと6時からこのほの国フェスだけじゃなくて、まあ、豊橋全体的にいいじゃないかというあの踊りがあるから、それちょっと見たいなと思いました。踊りがあと1時間後に始まる。ここら辺で始まるらしいよ。ここでタカが特にお腹減ってるって言ってる。俺朝から何も食べてません。やば。玉川さん、豊橋のカレーうどんで有名なお店、名物だからね。カレーうどん、何が特徴か分かる。カレー、皆さん分かりますか。カレーうどん、お店に座りました。雰囲気がいいよね。昔ながらのお店で、豊橋の全体にカレーうどんが名物だけど、このお店はまた特にレナ何回か来たことあるの。3回、今3回目かな。豊橋のツアーがあるんだけど、そのツアーにこのお店に行きます。これが豆ちくわです。普通のミニちくわに見えますけど、ちなみにちくわ豊橋の名産ですよ。そうだよ、小さいから豆ちくわの名前になってるかな。それか豆が入ってるの。ちっちゃいから、ま、入ってません。レナ社長のお酒も来ました。はい、これもなんかローカルの
ものです。ゆずサワー。ゆず小町って書いてあった。仕事終わりの一杯美味しいですか。これ甘すぎないし、酸っぱすぎないし、お酒強すぎないし、はあ、仕事の終わりに最高です。ちくわなのに刺身醤油来ましたよ。ちくわをさ、わさびと刺身醤油で食う、俺人生初なんですけど。生で注文したから。皆さん食べたことあります？ちくわを刺身醤油で。うん、うまっ。全然あり。すき焼き、すき焼き丼。これも、うわ、美味しそう。一人前だよ。一人前と一人前で、これ二人前来ましたよ。でもこれセットで1600円とか1700円、1800円、1880円だよ。ちょっと僕らお腹、まあまあお腹いっぱいなので、二人でこのセットとさっきのちくわとお酒を頼みましたよ。このカレーうどんの匂いめっちゃいいよ。めっちゃ美味しそうじゃない？かわいいうずらの卵乗ってる。あとはちょっとだけの天ぷらも乗ってて、ちょっとだけの野菜も乗ってて、ね、うどんがこんな感じでこう、うわーって出てますよ。カレーうどん、豊橋名物。エプロンしますか？した方がいいんじゃない？もう見て、さっきもこぼしてある。皆さん、カレーうどんは好きでしょうか？うん、美味しい。今日みたいな日に特に美味しい。寒いもんね、今日。そう。うわ、カレーうどん最高。ナスも入ってるよね、真ん中に。カレーうどん最高。スパイシーだよ、ちょっと。辛め？辛さ抑えめ？辛め？とろみは？味は？厚さは？トロントロンじゃん。めちゃめちゃトロトロ。本当だ。あの、甘いけど辛い。甘辛。麺が柔らかい。もちもち？プニプニ？もちもち。トゥルトゥル？トゥルトゥルって何？トゥルトゥル知らないの？こんな喉越しがトゥルトゥルって。すき焼き丼も美味しそうじゃない？めちゃくちゃ見てください、すき焼き丼。はい。まだ俺カレーうどん食べてないんだけどね。うわ、こんにゃく、糸こんにゃくついてる。すき焼きだからね。味濃っ。うまっ。玉ねぎもなんかね、味吸っててめっちゃ甘くて美味しい。じゃあ私も欲しくなってきた。うまっ。ちょっとだけその生姜とか。糸こんにゃくも美味しい。あれも入ってるよ。わけわからんぐらいうまいよ。あの、しめじじゃないやつ。しいたけ、まいたけ、きのこね。もう一個あった。もう一個あった。きのこ。きのこ全般。マジ味が濃くて美味しいわ。うん。えのきだった。カレーうどんも。えのきじゃなくて、えのきね。これは方言かもしれないけど。うわ、やば。飛びそうだね。うまいよ。やったほうがいいかな、それ。スパイスがめっちゃ効いてる。ウコン、ウコンのスパイスかな。でも辛くない。そうそう、辛くはない。今日みたいな日にめちゃめちゃいい。豊橋に来たらカレーうどん食べてみてください。まあ、あとあれだね、二日酔いの次の日だね。ウコン入ってるから。タカちゃんが昨日飲みすぎたからね。全部食べようとしてますね。私ほとんど食べないよとさっきカメラの外で言ってましたよ。カメラに映ってないから。すごいよ、ほとんど食べないよって言った人がほとんど食べてるよ。今ナス食べましたね。暑いですか？真っ赤赤い。はい、ありがとう。どうぞ。こっちもうまいからな、マジで。両方とも美味しいよ。はい。うまっ。レナ社長がカレーうどん完食間際、あれ、え、下からご飯とトドロが登場しました。これが豊橋名物らしいですよ。イエス。一番下にご飯があって、その上にそのご飯を守るためのトロロがあって、その上にカレーうどん。トロロの壁にご飯が守られてるってことだね。トロロカレーご飯が食べれるってこと、今から。でもさっきさ、ここにご飯あったよ。日本人は炭水化物に炭水化物と炭水化物を食べるのが好きでしょ。好きだね。すごい、ほら、ほじくってくるとご飯が出てくる。下から。皆さん知ってましたか、この文化。これ豊橋の文化です。初めてじゃない？豊橋来るまで知らなかったよ。20年以上あの愛知県に住んでたけど知らなかったよ。でも豊橋に一回来たら分かるよ。どこにでもあるもんね。美味しい。豊橋のご飯、うどん、とろろセット、うん、豊橋カレーうどんという名前になってるから、ね、ちくわじゃない。ちくわはこれですよ、ちくわ。とろろとあれがついてるのが分からないよね。まだ俺豊橋のカレーご飯食べてないんですけど。もうほとんどないんですけど。で、私はどっちかというととろろ好きじゃないけど、この組み合わせだったらめっちゃ美味しいよ。とろろカレーご飯、まだ俺一口も食べてないんですけど、見てください。もうほとんどありません。あげると言われましたけど、いつも通りでございます。タカがメインで食べました、ね、こんな感じですよ。ここの下からこうすくうとご飯がととろろかが出てくるという。半口分ぐらいしかないけどね。5口分ぐらいはあるよ。分かった、これとろろがいい味してるわ。でしょ。うん、
普通のご飯だけじゃなくてとろろが入ってるからうまい。とろとろしてる、とろとろが出ました。はい、出ました。必殺親父ギャグ出ました。とろろがとろとろしてる、出ました。今は考えずに言ってましたよ。はい、出ました。親父ギャグのつもりじゃなかったよ。5点中何点でしょうか。コメント欄で教えてください。2点何をやってるの。ちくわにわかめを卵めしたここでつけて食べると美味しいというね。最後でした。うん、ごちそうさまでした。完食です。うま。美味しかったよね。うん。うん。はあ、美味しかった。うまかったね。玉川さん、老舗の。そう。さすがレナ。お店だけあるね。褒めて。ツアーで使ってるということだよ。そうだよ。いいお店でしたね。ね。で、だんだん夜も暗くなってきて、ここから踊りがあるのかな？これからもうスタートしてるはずだよ。じゃあ踊り見て帰りましょうか。ね、本当だ、八匹たお祭り男も向こうにいる。本当だ。踊りの会場に着きました。あと30秒で始まります。すごいよ人の数。多分この道でこうザーッと行ってザーッと戻る、踊りながら。よろしくお願いします。ちなみにすごいよ、人の数がやばい。やばいね。ようやく始まりますよ。まだ何も始まってないよ。なので参加した方がいいです。で、ちなみにこの祭り誰でも参加できますので、来年踊りたいなっていう人はウェブサイト情報をチェックして登録してここで参加できますので、皆さん考えてみてください。今上に上がってきましたね。はい、上からよく見えるかなと思って。あ、本当に人多い。すごい。この奥にズームしていくと、そう、ちょっとだけわかる。この人が多い。すごいよ、この通りにずっと続いてるから、ね、めっちゃ踊ってるよ。すごいですね。4行だよ。こう行って帰って行って帰ってみたいな、ね、豊橋祭り。すごい。皆さん、このところでこの動画を終わりにします。今豊橋駅にいますけど、今日紹介した東三河のいろんな名物があったかと思いますけど、一番美味しそうだったものはコメントで教えてくださいね。それではこの動画は終わりにします。楽しかったならぜひいいねボタン押してくださいね。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でも会いましょう。バイバーイ。